今回は5代目火影戦術撫でって優秀だよね。に対する読者の反応集を紹介します。それではどうぞ。おっぱ優秀なお方だよね。かわいい。ババア結婚してくれ。正直結婚したいくらい好き。すんげー体してんな。106組。めちゃめちゃ H で好き。塾女好きとしては一番やりたい。大好き。綺麗やな。エッチだよね。俺がおねしょたに目覚めた元凶。若い頃は本当に可愛かった。ナルトの女性キャラで一番好き。声も素晴らしい。爆丸じゃなかったら死んでた。ナルトで一番え丸同人多いんじゃない。日向も多いからな。やはり丸か。初登場時の綱では結構童顔な感じだった。地雷屋に綱では変化の術で20、50代の見た目に常に化けているって言われてたから、初期は借金するために20代に化けてて、火影時代は30代ぐらいに化けてたんだろう。長年の無理な若作り。というか創造再生の術のせいで本当の姿は年齢より老けてるの。好きチャクラ切らすだけで死にかける。とんでもしよう。かっこまあ逆号があるから普通はそんなこと起こらないんだが、シワシワになった姿見てもあまり動じてないの優しい。伝説の3人、年齢相応に老けてるのが地雷屋しかいないのひどいよね。超若作りと肉体乗っ取りはずるい。結局この人渦巻一族の血を引いてるの。祖母が渦巻水戸さん。千住の末代。忍者界のためにもなんとかこうなすべき6代目様とかフリーだろ。地雷屋との仲が好きだった。あの涙良いよね。ちゃんとしばらく一人にしてあげてという桜も。あと、ナルトが地雷屋が火影だったら綱手をそんな危険な任務をやらせなかったというやつあたりみたいな怒りも。めちゃくちゃめんどくさい時期に消去法的に選ばれたけどよくやったよマジで。この人里の復興ばっかやらされてない。本人はいやいやなったけど責任感あるしなかなかの逸材だった。綱手か地雷屋が4代目になってればオロチマルはおとなしく里の役に立ってくれたという風潮多分正しい。火影の仕事こなしながら桜育てたあたり容量はかなり良かったんだろう。仕事量で悲鳴上げてる描写なかったような気がするし。三代目は漫画のコマに出るたびに書類仕事か視察だったからな。本人が適度にサボる肩着だったのと静音のマネジメント力が高かったからかもしれない。か弱い女。柱間の末裔のくせに打弱で取るに足らない女。おわしゃリンガン。まだら見えてんぞ。木遁も使えず自慢の回復力も柱間以下の千住一族の恥さらし。一人で勝手に絶望してやけになって親友に八つ当たりして一族を使い潰して無駄に大規模かつありがた迷惑な救済策を押し付けて、その一連の行動が二次創作に踊らされて誘導されたどこぞのうちはよりはマシでは、ボルトの時代には何してんの、五代目になる前みたいな生活、六代目を引退したカカシと似たような感じだと思う。手元にある薄い本によると、ナルトと浮気してできた子供育てる。寿命で死ぬのかな。寿命は近いんやろな。おじいちゃんの柱間細胞とか。使えるのか、だとすると伸びしろは意外とあるかもね。まあ歴代火影の全盛期夜は弱いんだろうなとは思う。本文は味方全体回復とかだろうけれど。まあ医療従事者として世界最高レベルだし。ナルト世界のナイチンゲール的な。職業はヒーラーです。自分の治癒は自動回復で、仲間の治癒は口寄せにやらせます。自分の手番は瀕死の怪我を治すでもない限りは殴りに使います。こいつ本職はヒーラーなのに前衛よりも火力出てる。兜戦でしか使わなかったけど身体の経路いじるのやばすぎる。あんな一瞬でやったのもエグい。そして短時間で順応した兜もおかしい。キーコンフィングぐちゃぐちゃの状態だからな兜マジでやばい。六代目火影になったカカシと同程度とされたことを考えると影級の戦いなんよな。あそこまで早く対応したのも同じ医療忍者でオロチマルの助手として人体もたくさんいじった経験もあるんだろうな。医者の仕事はまず自分が死なないことなのでバトル漫画の医者は大体強い。でも合理的に考えたらそうなるような。医療従事者に護衛を割くくらいなら本人に自衛力をつけてもらった方がいい。医療忍術も戦闘を応用できるわけだし。あのですね、現実で例えると世界有数の名医に軍人並みの自衛力を身につけろって言ってんですよ。相当な無茶だと思いません。いやだから、あの世界は医療忍術が戦闘用忍術に活かせるやろ。繊細なチャクラコントロールによる怪力とか、身体の電気信号を狂わせるとかその典型。だったら戦闘用忍術と医療用忍術は同時に学んだ方がいいよ。ブラックジャックだってメス使った戦闘強いじゃん。桜が現術タイプって言われて現術鍛えないのなんで、とかよく言われるけど現術は自他問わずチャクラの流れを掌握することで偽りの感覚、かっこ景色、音声、触感など、を与えたりするし、
逆にチャクラを整えてそれらを解くのもしかりそのコントロールに長けてる災害用忍術に向いてるという話なの。部下ってない人多いと思う。現術タイプイコール異術タイプなんだよね。死なないってほど過激な理由じゃないけど、単純に外科医とか重労働だから普段から体鍛えてるって人多いらしいね。特に男の看護師が増える前は不合理なレベルで肉体労働を医師任せにしてたからな。いつも息子がお世話に行っています、ありがとう。その息子さん無駄打ちが過ぎないか。もっとこのハマルとの絡み見たかったな。師匠の孫だとしても一切特別扱いしない姿勢好き。父もいいがこのお方は肩や尻、面がとても良い、いつか癌にも効く。もう全身スケベやんか。本人に直接会えれば、実際に癌をなんとかできるんだろうけど、根絶が無理でも腹とかぶち抜いて、新たに内臓とか作りそうな医療の腕前。初代、二代目、五代目と歴史も実績あるメーカーの血が繋でておしまいっぽいけどやばくない。初代二代目以外の一般選手もたくさんいたはずだけど、名前が残ってないってことは他の一族と同化したんだろう。柱間の息子か娘。かっこ繋での親は他家候補にすらなってないし、選手が特別扱いされて主導するのではなく、あくまでこの派の民として共に歩む道を選んだ。月経限界の有無もあるんだろうけど、そこら辺が内派との違いに思える。蝶の柱間が創設者のあたり戦争で死んだってわけでもない。やろうしな、そういう設定なら作中に出てくるだろうし、それもないってことはまあ同化した線がありそうやな。まあメタ的に言えば千住一族が確立したのがかなり後半だったってにもあるんだろうが、マダラの言う通り戦闘面では柱間の足元にも及ばないけど、戦闘面以外での里への貢献度は半端ないんだよな。混沌を力で制した時代と、まだまだ危ういとはいえ初代からの意思を継いで平和へシフトしようとしてる時代は全然違うし、人々の生存率を上げた象徴たる人物なのに、のこのこ出てきて自分から争い起こして説教垂れるマダラはさ、求められてる火影が変わってるのに、初代基準で語ってるからね。完全に時代遅れのジジイ状態。医療忍術を組み込んだ4万セルを確立させたってなると世界の歴史的にだいぶ重要なことしてるよね。ナルト界のナイチンゲールや、棒や石を振り回すだけでも人は殺せるが、人を治す技術は専門的かつ難しい技術だし、それを前提とした技術体系や部隊編成とかトータルで見た時の戦力への影響力は絶大だろうからな。昔読んだ国境なき医師団の漫画で、テロリストに人質になった主人公の医者がテロリストに向かって人を殺すしか能がねえ奴らが調子乗ってんじゃねえって啖呵切ってたからな。人の命を救うのは奪うより難しいのだ。医療忍者オランとサスケ奪還編みたいに使い潰すしかねえしな。マジで医療忍者の地位向上と、医療忍者を増やすメソッドを確立した綱では歴代火影たちに劣らないほどの偉人。綱で姫の忍道をお助けしたく、柱間の血筋のくせに女で火影で弱いとか舐めてるとしか言いようがない。まだら改めて見ると若い頃にモテなさすぎて女をひねくれた目で見るようになった哀れなジジイって感じやな。どっかのスレで殺すことしか脳のない老害呼ばわりされてて草だった。こいつほんまに強さ以外は迷惑かけ投資のろくでなしだからな。黒絶視点だと、デタラメに強い上に制御しやすい最高の駒。綱でのばあちゃんとエロ仙人は理想的な大人の関係だと思う。